移ります。それでは、大内秀夫さんからどうぞ。それでは意見陳述させていただきます。私、大内秀夫です。よろしくお願い申し上げます。はじめに、1975年、福島第二原発設置許可取り消し訴訟が福島地裁に提訴されました。私はその当時の原告の一人です。私たちが約40年前から裁判の中で指摘し続けていた危険な事態が今回の原発事故によって現実化してしまいました。私は今回の原発事故を防げなかったことが無念極まりないです。次に私について述べさせていただきます。私は1936年に福島市で生まれ、1960年に教員となり、1964年、相馬市の高校へ転勤しました。そこで妻と知り合い、1970年に結婚し、相馬市に家を建てました。私は教職員組合に所属しており、一時期、専従役員として福島市で暮らしていましたが、1994年に退職したのは、相馬市の自宅へ妻と共に戻り、その後、現在に至るまで居住しております。子は3人おり、現在はいずれも独立しています。孫は5人おり、一番上が小学6年生、一番下が小学1年生です。次に福島第二原発設置許可取り消し訴訟について、1960年代、福島県では原発の設置が計画されていました。それを受けて、早々地域では原発設置に反対する住民運動が起こりました。教職員組合としても、当時、公害問題に取り組んでおり、地域住民とともに原発の設置に反対する運動に取り組むことになりました。運動の中で私たちは、弁護士や科学者と知り合い、原発の仕組みや放射能の危険性等を教えてもらい、学習を重ねました。また、署名を集めたり、デモをしたりと、活発に反対運動をしていました。しかし、国は住民の声に耳を傾けようとはせず、原発の設置を進めていきました。私たちは国の動きを止めるには裁判するしかないと考えるようになりました。そして私たちは1975年、原告404名で福島第二原発の設置許可の取り消しを求める裁判を福島地裁に起こしました。原発設置反対運動や裁判闘争を行うには、さまざまなしがらみゆえの困難がありました。当時、原発のおかげで地域が潤っている状況がありました。私たちの活動に対しては、さまざまな圧力が加えられました。例えば、反対運動に関わっていると、転勤希望が実現しないとも言われることもありました。管理職になれないぞと言われた人もいます。そのような逆境の中、原告404名は裁判に立ち上がり、裁判闘争を続けました。私たちは裁判の中で、今日まで続く原発に関する基本的な問題を全て指摘していました。過酷な事故が対策がないことや、
大地震や津波の危険性も裁判の中で指摘しました。事故が起きたら放射能が放出され、人々の生命が危険にさらされること、地域が汚染されること、放射能廃棄物が処理できないことなども指摘しました。しかし、国も東京電力も裁判所も私たちの声に耳を傾けることはありませんでした。一審、二審、最高裁と17年もの裁判闘争を続けましたが、私たちはすべて敗訴しました。次に事故による被害について、そして提訴から36年の時を経て、2011年に原発事故が起こりました。相馬市にも放射性物質が降り注ぎ、地域の生活は一変させられてしまいました。海が近く、地域住民はみんな魚が大好きでしたが、美味しかった相馬の魚はもう食べられなくなりました。原発事故後、病院や福祉施設のスタッフが減っているとの話を聞きます。いざという時に自分が十分な医療や福祉のサービスを受けることができるのか不安です。地域から若者がいなくなっており、産業もされてしまっており、この地域は消えてしまうのではないかという不安を感じています。私と妻は地元の山岳会に所属しており、月に1回か2月に1回は阿武隈山地などの山に登って地元の豊かな自然を満喫していました。しかし事故後、阿武隈山地、特に霊山より南では高い空間線量が計測されていると聞き、怖くて登ることができません。私には3人の子がおり、事故前はお盆や正月、夏休みや連休など孫を連れてしょっちゅう私の家に遊びに来てくれていました。長男の家には小学5年生、4年生、7年生の3人の孫がおり、長女の家には小学6年生、3年生、2人の孫がいます。長男と長女の2家族が同時に私の家に来た時などは、急に家族の人数が増えて、家の中はてんやわんやでした。しかし、その賑やかさがとても楽しかったのです。ところが事故後は孫が相馬に来ることはなくなってしまいました。もちろん子が孫の健康を考えていることです。孫に会いたいのですが、健康のことを考えると相馬に来いとは言えません。事故前は孫のために自家製の米や野菜を送っていましたが、今では食べ物を送ることはできません。将来的に長男一家と相馬で同居したいとの思いもありましたが、そのような望みを絶たれてしまいました。年寄りの私たち夫婦からすると、孫と会えなくなったことが本当に寂しいです。終わりに、今回の原発事故で私たち40年前に裁判で指摘し続けてきた危険な事態がその通りに起きてしまいました。あの時の私たちの運動が勝利していたら、今回の原発事故で人々がこんなに苦しむことはなかったと思うと、本当に無念に極まりないです。国も東京電力も私たちが原発の危険性を指摘してきたにもかかわらず、私たちの耳に傾くことはありませんでした。私たちの声に耳を傾け、必要な手立てを取っていれば、今回の原発事故は防げたはずだと思います。国や東京電力にはそのことを真摯に反省し、責任を取ってもらいたいです。そして40年前の第一の原発訴訟を経て、今私はいわば第二の原発訴訟であるこの裁判に参加しています。私たちは今度こそ勝ちます。私はこの地域で生きるために、未来の子孫のために、
私の人生の大仕事だと思ってこの裁判の原告になっています。以上です。